ホリーレイ and King Plus OK それでは参りましょうかキッズソウルスタイルスサイドベスト8ラストのバトルです DJ マスキー Let's go!ラストの1秒までバッチリ使い切ったナイスバトルでした。さあワールドファイナルということで、ここはもうすでに日本を飛び出したレベルでございますが、このバトル皆さんいかがだったでしょうか。早速ジャッジの皆様に聞いて、拍手ありがとうございます。嬉しいですね。さあではですね、拍手はもうね、歓声は皆さんもいつでも好きな時にもう思い切りやっちゃってくださいということで、判定に参りましょうか。さあキッズサイドベスト8ラストのバトルですが、最後の1枚準決勝に進む切符をつかむのはどっちか。参りましょう。ジャッジカウントダウン3、2